今日の動画は Vlog 形式でお送りします。日本の貿易機関ゼトロさんと経済産業省が開催しているプログラムに採択されて、アメリカのシリコンバレーに出張で行ってきたので、その時のことをまとめました。今回の出張は海外輸出の関係のリサーチや現地の人との交流が目的で行ってきました。10日間の出張で得られたものはとても大きくて、収穫がたくさんある滞在だったので、皆さんに共有をしたいと思います。滞在したのはシリコンバレーのパロアルトという地域です。カリフォルニア自体がかなり治安が悪くなっているということでしたが、この地域はスタンフォード大学からも比較的近く治安が悪すぎない地域でした。アメリカスタイルの大きいクリスマスツリーや広々とした部屋が用意されていたので、その日インプットしたことについて部屋でゆっくりと考える時間もできました。現地に到着してからはジェトロさんと経済産業省が開催しているプログラムに同じく採択されている他の起業家の方と一緒に講座を受けるときや自分でアポを取って行動する時間もありました。今回選ばれたのは全国で23人で、政府から期待されている起業家として過去に成功されてきた方からのメンタリングを受けました。自分の輸出の事業のブラッシュアップをすることができて、次の課題も見つかったので、上を目指して前に進んでいきたいと思います。世界から集まる起業家育成の大学でプレゼンをする時間もありました。このプレゼンは輸出の事業について英語で発表するプレゼンで、私はもともと英語が全くできなくて輸出をしてきたのですが、この日のために英語の勉強をしてきて挑みました。当日の様子はこんな感じです。この日は英語ができない人なりの作戦でなんとか乗り切ったのですが、世界でビジネスしていくのであれば英語が必須だと実感したので、また英語の勉強を再開しました。私はこれから海外に会社を設立してビジネスを行っていきたいと考えているのですが、日本にいて輸出ビジネスをするのであれば、今までの私のように英語が全然できなくても問題ないのでご安心ください。英語ができない方で、これまで私が行ってきた eBay をはじめとした輸出ビジネスに興味のある方は、お気軽に概要欄にあります公式 LINE からメッセージをください。個別のアポの詳しいことは話すことができませんが、世界の最前線で活躍する方やスタンフォード大学の教授、私が新しいチャレンジをするきっかけになってくださった方にお会いして刺激を受けました。私の輸出事業へのアドバイスはもちろんですが、どのような思考や行動をしているのかというのがとっても参考になりました。一流の方との違いとしては、事前準備やリサーチをどれだけしているのかということが自分の想像以上で衝撃だったんですよね。例えば輸出ビジネスであれば、商品のリサーチのことを言い、売上に直結してきます。実績がついている方は何事においても自分が想像を超える以上のリサーチをしているから実績がついてるんですよね。何か裏技があるわけではなくて、同じ人間として努力の数が人以上だから人よりも良い実績が残せるんだなっていうことを実感しました。この肌で感じた貴重な経験をこれからずっと忘れずに、私自身ももっと努力して上を目指していきたいと思っています。これを見てくださっている方もきっと普段から輸出に関して学んでいて努力されている方だと思うので、お互い頑張っていきましょうね。またアメリカの方とコミュニケーションをとっていて思ったのが、ギブの精神をみんな持っているっていうことです。日本人はそもそも人と距離がある国民性なので、普段から距離を取ったり気を使ってしまいますよね。アメリカでは次の世代につないでいくという文化も大切にしているのだそうです。だから私も今まで自分がしてきたちょっと変わった人生経験や輸出ビジネスのノウハウのことをこの YouTube でもっとシェアをしていこうと心に決めました。お困りごとやご相談があるという方はお気軽に概要欄の公式 LINE よりご連絡いただけましたら、私がご返信させていただきます。滞在中の週末はお休みということで、土曜日はホテルでゆっくりと過ごして、夜は現地の日本人の尊敬する方とディナーに行きました。現地のリアルな情報を知ることができたり、世界のセレブリティも集まる素敵な隠れ家的お店で美味しいお肉を食べられて、これは日々頑張っているご褒美になりました。今日からまた頑張りたいと思います。
日曜日は現地の大学のプログラムを受けられている海外の方と一緒にナパバレーのワイナリー巡りに行きました。というのも、私は20代前半の時に会社を設立するための資本金を貯めるため、昼間は本業をしながらワインバーでアルバイトをして資本金を貯めました。その時のお店で周りがみんなソムリエだったので、私もロンドンのワインの資格の WSET とコムラード・オブ・チーズという資格を取っています。たまたまワインの話が出た時に同じ資格を持っている海外の方がいて、話が盛り上がったので一緒にワイナリー巡りに行くことになったんですね。英語がほとんど話せなくても、こうしたコミュニケーションツールのようなものがあると人生がより豊かになりますよね。こうしてつながったご縁を今後も大切にしていきたいです。とは言っても英語ができなくてほとんどジェスチャーとかGoogle 翻訳でコミュニケーションだったので、来年は絶対に英語ができるようになって楽しく会話したいですし、英語のプレゼンにも躊躇せずに挑みたいと思っています。私も頑張っているので、これを見てくださっている方も目標を目指して一緒に進んでいきましょうね。はい、それでは今日の動画はここまでになります。チャンネル登録、グッドボタン、他の動画も見てくださったら嬉しいです。最後まで見ていただきありがとうございました。